よろずよの世界一列見晴らせど胸のわかりたものはないそのはずやと言って聞かしたことはない知らぬが無理ではないわいなこの旅は神が表へ現れて何か異彩を説き聞かすこのところ大和の地場の神がたと言うていれどももと知らぬこのもとを詳しく聞いたことならばいかなものでも恋しなる聞きたくばかるね来るなら言うて聞かすよろず異彩のもとなるを神が出て何か異彩を説すならば世界
しよし。一つ正月これのさぬけはやれめずらしいにこりさぬけもろたらやれはのもしや
たつ不思議な勤め場所は晴れ見たのには影ねどもいつみな世界がよりをてせけたちきたるがこれ不思議よつよよこからでついてきた自分を助けはこれからやいつついつも現れそう知られて珍し助けをするほどにむつ無理な願いはしてくれな一筋を心に泣いてこいななんでもこれから一筋に愛にもたれて行きますやつやむほどつらいことはないわしもこれから命心9つここまで
やつ病のすきり手は抜ける心はなんなんいさにする心ありがたい
一つ広い世界のうちなれば助けるところがままど二つ不思議な助けはこのところ鳥やおその許し出す三つ水と神とは同じこと心
いとも心というものは疑い深いものなるの二つ不思議な助けをするからにいかなることも見たらめる三つ皆世界の胸の内鏡のごとくに映なりよつよごそつかめについてきたこれが助けのもとだてや五ついつも神楽や手踊りや末では珍しい助けすむつ無償やばらに願いです受け取る筋も千筋や七つ南北新人したとても心得違いはならんぞえやっぱり新人せやならん心得違いは出直しやここまで信じ聞いてからはひとつもこうも見やならんちょうどこのたび見えました鬼の伺い
ここはこ
一つ人の心というものはちょいとにわからんものなずの不思議な助けをしていれど現れ出るのが今はじめ三つ水の中なるこの泥早く言い出してもらいたい四つ夜にきりない泥水や心すみきれごつらくやいつまでもこのことは話の種になるほどにすごい言葉を出したるの早く助けを急ぐから七つ何にするのも心から我が身恨みであるほどにやつ病はつらいものなれどもとを知りたるものはないここのこの代までは見知れずに病のもとは知れなんだちょうどこの度現れた病のもとは心から南無天理の御事南無天理の御事一つ人
しこの不審仕掛けたことならきりはないやつ山の中へと行くならば荒木棟梁連れて行けここのそれは古代棟梁や建前